最初のお辞儀だけ一緒にお願いします。あ、もう始まってましたねこんばんは。あ、地域で活躍する皆様からお話を聞く、毎週ゲストをお招きしお話を聞く、この街いいとも時間がやってまいりました。ご視聴ありがとうございます。ご視聴ありがとうございます。あ、ご視聴じゃないゲストお越しいただきありがとうございます。今週はですね、外へ新春1号のお客様でございます。外への取締役、太田信也さんにお越しいただいてます。お願いします。よろしくお願いします。大谷さん、あの、大谷さんじゃない、大谷さんは大谷翔平さんです。太田さんはこれ今、はい、外へって書いてありますけど、はい、外へって どういうあの会社というか団体なのか教えてもらえますか。はい、はい、ですね、あの豊橋ハートセンターグループとして2021年に立ち上がった会社になります。で、僕らがこうやっている事業は、あの地域の方々の健康をサポートするといったところを目的として事業を展開しております。はい、健康サポートっていうのはだいたい具体的にどういう、ですね、はい、あのまあ、病院と自宅の中間領域っていうのをイメージしてまして、うん、例えばあのハートセンターで入院された方が、まあ、元気になられて退院されていくんですけど、はい、やっぱりこうまた食生活が乱れたりとか、うん、まあ、あの生活習慣がこう乱れてしまって、はいはい、でまた再入院ってことが多々あるっていう現状も一つなんですけど、はい、まあ、そういった方々があの再入院ならずに、まあ、なんて言ったらいいんですかね、健康づくりを、うん、はい、していくために、あの自分たちが場所を作って、まあ、そこに、1週間週1、週2ほどで通っていただいて、はい、うん、っていうデイサービス、まあ、近いですね、通所サービスっていうような、ね、はい、あ、通所サービスですね、はい、まあ、デイサービスのようなものです。はい、あ、はい、でまあ、デイサービスは介護の、サポートが必要になった方が通うところ、はい、っていったところが一般的なんですけど、はい、僕たちは介護にならないように、予防をする場所、はい、うん、介護予防なんていう言葉もね、そうですありますけれども、まさにその介護予防を、まあ、今一つの事業としてやってます。具体的にはどういうことをやるんですか、そこでは。ですね、あの大きい特徴が、あの僕らは自然の中で心と体を健康にっていうコンセプトでやってまして、自然の中で心と体を健康に、そうです、はい、なので室内でこう健康づくりを行うというよりは、自然の中で自然と触れ合うことで心をリラックスさせたりとか、まあ、身体機能を維持したりとかって、うん、で僕ら大きい農園を持ってまして、はい、その農園で、自然農法、有機農法で無農薬の野菜を作るっていうところで健康づくりをしてます。うーん、まあ、具体的に言うとこう農地ってこう不整地、はい、凹凸があったり、道幅が狭かったり、はい、まあ、そういったところを歩くだけでもバランス感覚を維持したりとか、うん、まあ、まあ、歩行のこうサポートをしたりとか、うん、はい、あと農作業ってこう手を伸ばして収穫するとか、こう細かい種をまくっていう、うん、作業もあって、そういったところは、まあ、認知症の予防になったりとか、うん、はい、農作業にはすごくさまざまなこうリハビリ効果、リハビリが含まれているよって言ったの。一番大きいのは土を触れることで気持ちがリラックスしたりとか、うん、なんでこう意欲回復であったりとか、まあ、ストレス軽減っていう効果が一番大きいなっていうふうに思ってます。はい、なんかあれですよね、その科学的なデータを乗っける人もいますけど、自閉症リスクが土に触れれば触れるほど下がるっていうね、はい、ことを言ったりする人も、あ、自閉症じゃなくてうつ病だ、はい、ということを言う、ね、方もいらっしゃいますし、うん、その土と触れること自体がね、はい、っていう、まあ、そういうのを肌で感じますか。感じます。利用が始まって、まあ、開業して1年になるんですけれども、1年ちょっと、2年かで、サービスを提供して1年になるんですけれども、一つの事例として、まあ、85歳の男性の方が、週1で利用、まあ、畑に来て野菜作りを一緒にやってたんですけれども、はい、で、お昼ご飯も一緒に食べるんですよ。でお昼ご飯を食べて、で片付けも全部自分たちでやってもらってるんですよ、はいはい、
で食器を洗ったりとか、まあ、そういったこともやってもらってるんですけど、結婚して結婚生活が45年ぐらいらしいんですけども、はい、で奥さんから手紙をもらって、結婚生活で一度もキッチンに立ったことがない、もう皿なんて洗ったことがない85歳の男性が、最近皿を洗ってくれるんですと、うんはい、で全然こう笑わなかった方が、ね、通って1ヶ月ぐらいでこう笑顔が出てきたりとか、あ、はい、じゃあもう如実に効果が出たわけですね。はい、あと、まあ、しゃがめなかった方がしゃがめるようになったりとか。ああ。だ結局、デッドリフトみたいな姿勢になりますもんね、野菜やるときもね。そうですね。はい、うん。ああ。なので、そうですね。結構こう、意欲が回復してるっていうのを、すごく実感してますね、いろんな方が。で、まあ、有機無農薬なんですもんね。はい、はいはい。ちなみに何作ってるんですか？今はですね、キャベツ、白菜。これも収穫が終わるタイミングなんですけど、でこれからスナップエンドウ、サヤエンドウっていう豆類が来て、で春に向けて、まあ、火砕類、トマトであったりとか、ピーマン、ナスっていう今苗をこれから準備していこうかっていうタイミングです。あ、今じゃあ畑回帰なわけですね。そうなんですね、はい、ちょうど今畑の入れ替えのタイミング、はい、なってます。利用者さんって何人ぐらいいらっしゃるんですか？今75名ほど。結構多いです。多いですね、はいはい、でその75から80ぐらいの方々が週1回から2回、はい、そうです。で複数の畑があるわけですね。1箇所です。あ、1箇所、はい、今ちょうど1旦300坪ぐらい畑を用意して、1旦をちょうどやっていて、はいはい、で自分たちの手で最初から最後までやるっていうことですね。はい、あ、やっぱりこう野菜を作るすぐできるわけじゃなくて、はいはい、やっぱりこう3ヶ月かかるものもあったり、はい、なのでこう利用さんも次が楽しみ、自分が蒔いた種がどうなったかとか、で大きくなっていく過程を楽しみにしてるので、こう継続的に楽しみに通っていただいているような印象をすごく受けます。あ、はい、一番ね、はい、嬉しいですよね、はい。やっぱり僕もそうですけど、やっぱ筋トレって目的がないと単なる苦行じゃないですか。本当そうですよね。はい。で、リハビリって言っても、うん、ね、動かなくなっちゃうからやんなさいって言われても、うん、そのなかなか設定しづらいじゃないですか。そうなんです。はい。やっぱりその目に見えてね、種をまきました。はい。じゃあ雑草取ってあげなきゃ、はい、水まいてあげなきゃっていうのは、はい。その目に見えるモチベーションで、結果的にそれ筋トレになってるわけですもんね。そうなんです。あ、はい、素晴らしいですね。はい、でも僕らの考え方としては、楽しく毎週通ってもらって、うん、楽しく野菜をみんなで作って、で、まあ、できた野菜を収穫して食べたりとか、うん、結果なんか楽しいね。でもなんかこう、健康になったねとか、うん、でもちろんその、現場にいるスタッフはみんな医療スタッフなので、はいはい、うん、何かこう調子悪そうだったらその場で声かけたりとか、まあまあ、早期発見もできるであろうし、はい、うん、安心して楽しく通っていただいて結果健康になった、健康を維持できたっていうのが僕らが目指しているところですね。うーん、はい、素晴らしいですね。僕たちの今の現代社会に生きる人って、もう冷静に考えりゃ今おっしゃってるのってすごい素晴らしいですねって僕言ってますけど、当たり前の話なんですよね。そもそも。そもそも。なんか当たり前のことを頑張らなきゃできなくなってるっていうことがとても問題じゃないですか。はい、で、そういうのは一個一個も、でも僕たちはお金をかけて、そもそも当たり前のものを作っていかなきゃいけない時代に生まれているので、うん、すごくね、やらなきゃいけないことだし、僕はとても大事なことだと思いますし、現にそういうね、笑顔が戻ったとか、はい、キッチンに立ったことない、男子厨房に入らず世代ですね。本当そうです。が、厨房に入って野菜切りやがったと。そうそうそう、素晴らしい。奥さんはびっくりしてましたね。はい。はい、なかなか何十年の文化は変わりませんからね。そうですね。じゃあ、いっぱい目の前でこう変わった事例を見ることができて、そういう意味でも、皆さん側もやりがいを感じますね。はい。まあ、
いろんな介護現場で働いてきたスタッフが、はい、まあ、キャリアがあるスタッフがいるんですけど、はいはい、やっぱちょっとこういう場所は初めてだと、うん、こういう考え方の介護、まあ、予防っていうのは初めてだっていうことで、スタッフも楽しみながら、はい、やってますね、はい、我々の世代だってね、丁寧にその農作業が一気通貫で見れたらやっぱり楽しいですしね、はい、やっぱみんなこう土に触ったりするのは好きなんだなと思って、ただなんかそういうふうにこう持ってかれないと触らないですもんね。そうです、だって農家さんだってもう今やね、もう産業だから自分でこうやって丁寧にとかじゃなくてね、うん、こうそれは効率を求めて機械使うわけですから、はい、なんかそのそもそも人間の原点に立ち返ってっていうのはもうそこでしか逆にできないかもしれませんね、はい、まあ、ハートセンターの鈴木院長もおっしゃってて、はい、まあ、自分たちの祖先とか、うん、あの文化を、振り返ると自然の中で、まあ、雑草野菜を食べたりとか、うん、まあ、木の実をちぎって食べたりとかしてたと、ね、やっぱそこがすごく大事なポイントになるんだっていうことをおっしゃってて、うん、で僕らその畑で、まあ、健康づくりをすることを、まあ、農作業療法って呼んでまして、うん、はい、でグリーンリハっていう名前をつけて、ああかっこいいですね、はい、まあ、これを豊橋から、うん、まあ、いろんなところにこうどんどん広げていこうかなと、はい、まあ、日本どこ行ってもやっぱ農地はあって、で今後農地がこう空いてくる、耕作放棄地になってくる、うん、農業する人手が少なくなってくる、うん、そういった時に野菜を作るだけが畑の価値じゃなくて、野菜はもちろん作るんですけど、そこでこうコミュニケーションが生まれたりとか、うん、健康づくりができたりとかっていうちょっと新しい価値っていうのを畑でこう作っていきたいなと、まあ、それを広げていきたいなというふうには思ってるんです、うん、はい、人間の価値を耕すわけですね。ほんと、うまいこと1枚もらいましょうか。僕はもうほんとすごいリスペクトってちゃんと日本語を使おう。そういう活動に敬意を表しますし、もっと広がっていくべきだと思うし、これからどんどん高齢者の方、増えていくじゃないですか。はい、で、みんな、もうお金をかけて、どうすんだ、社会保障費、どうすんだ、施設はって、もう、冷静に考えてみると、はい、そもそも人間どうやって生きてきたんですかって、はい、やっぱそこじゃないですか。はい、ね、物を食べるために畑を耕し、はい、雨が降ったら本を読み、はい、そんな四文字熟語もありましたが、多分そこがそもそも原点で、はい、で私そういうのを最初に学んだのが NHK の高松放送局にいた時に、はい、なんかイルカランドみたいなのがあるんですよ、はい、でそのいい加減さも僕好きなんですけど、僕あのサーフボードでサップってこうスタンドアップパドルで、はいはいはい、瀬戸内海なんで逆側から行くと、その、ただでそこのイルカランドに到達できるんですよ。はいはいはい、で、イルカだ頭いいから何あれとか言って見に来たりするんですけど、はいはい、まあ、そのイルカのところで、あの、自閉症の子たちが、こう、交流するっていうのを、CNN の、アメリカの報道が来てて、はい、で、その放送を見たんですけど、日本だけじゃなくて、複数のそういう取り組みを取材したんですけど、その症状が改善するとか、その自殺率が、これ自閉症って意味じゃないですよ。一般的にその動物と触れ続けたことによって自殺率が劇的に下がったとか、そういうデータが出てるんですよっていう話をしていて、で、その一方でというか、それと同じように、その土に触る時間に対して、この、うつ病の、との、うつ病率がどんどん下がっていくとか、はいはいはい、もう、これ冷静に考えると、そもそもの人間の暮らしに戻ってるだけなんですよね。そうなんだよ。私たちが壊してる、その、そもそもの自然の中で生かされてるっていう感覚に戻ってるだけじゃないですか。うん、なんか、そこに戻っていくっていう取り組みなんですよね。その予防介護とか、今の言葉をはめると多分そうなんでしょうけど、こう、歴史的に人間と自然の関わり合いっていう尺度で見ると、皆さんがやっておられることって、その、自然の中の、こう、サイクルの仲間に入れてもらってるっていう、非常になんか理にかなった話ですもんね。はい、なんかすごい、理にかなってるし、そういう当たり前の、誰がどう見ても当たり前のことじゃないですか。はい、なんかそういうのがさっきおっしゃったように全国で耕作放棄地
広がっていくし、はたまたお年寄りも増えていくし、その時に施設を作ろう、なんとか理学療法じゃんじゃんじゃんって、逆に自分たちの首を絞めるよりは、いやもう原点に帰りましょうよっていうのが、あの裏一周回った答えかもしれませんね。はい、本当にそう思います。はい、日々どうですか、見ててそういう利用者さん、さっきもいくつか具体例出していただきましたけど、はい、変わっていく利用者さん、やっぱりよく目に見えて分かりますか？うん、分かります。あの年末に来年の抱負はって言って、みんなこう一筆書いてもらったんですよ。はいはい、何名の方に、はい、で、多分通常のデイサービスだとありえない、はい、ありえ、うん、こうちょっと批判的になっちゃうんですけど、デイサービスって多分行きたくて行ってる方いないと思うんですよ。あの家族が行ってよなのか、はいはい、何かその地域のケアマネージャーさんが、まあ、必要だよって言って、はい、まあ、何かしらこう自分から進んでデイサービス行きたいですって言ってる人って多分少ないと思ってて、うん、で、まあ、そういうのが一般的だなと自分が感じてる中で、うちの利用者さんのほとんどが来年も1年ハートケアに通えるように元気でいたいです。あ、で1週間が待ち遠しい、あ、うん、もっとたくさん行けないのか、あ、はい、もうこうなったら家に畑作っちゃいなさいって話ですね。本当ですよね。でもなんかこう畑でいろんな方と交流できるのも楽しみみたいですね。はい、そうでしょうね、はい、素晴らしいですね。うん、まあ、あのアメリカのドラマとかで収穫祭ってすごい盛り上がるじゃないですか。はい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 、多分その初めて集団生活をして蓄えることができるようになって、いろんなものをこう耕して、収穫をしてっていうので、そのコミュニティがね生きながらえるっていう、うん、そもうまさに原点ですね。収穫祭やってるんですか？やってます、やってます。あのみんなで一緒にこうさつまいもを掘って、はい、で、そ、あの畑にあのレンガで組んだ窯もあるんですよ。はあ、でそこでみんなで焼き芋したりとか、去年はピザを作って収穫した野菜を乗せて焼いてとか。はあ、それはいいですね。はあ、あのこう言っちゃなんですけど、すべてのこの地域に住む人に味わってほしい話ですね。いや僕もそうやって思います、本当に思います。はい、で素晴らしい、場所が保健所の近くなんですけれども、ホイップの、ホイップ、はいはい、でホイップに発達センター、はい、まあ、それこそ自閉症の子供たち、はいはいはい、行かれてる場所があって、そこの先生たちも畑に連れてきて、今一緒にこう交流したりとか、収穫があるときは連絡して、体験してもらったりとか、うんうん、まあ、そこに高齢の方が来られて、すごくミックスされた畑になってまして、あ、くちゃくちゃな感じがいいですね。本当にいいなと思います。はい、あ、はい、素晴らしいですね。うん、本来畑ってね、そういうあるべきだし、この後おっしゃられた通り人口が減っていって、で農業従業従事者の平均年齢確かもう75を超えてるんですけど、そうは言っても自分の胃袋を植える、ね、満たすっていうのは、こう、国の成り立ちとしてもとても大事で、やっぱりそういうので畑が常に元気な状態であるっていうのは、そういう側面からも大事ですしね。なんか、ちょっと一回今度現場お邪魔させてください。ぜひ遊びに来てください。はい、あの、うちの子供たちも連れて、よろしく。収穫祭の時の、はい。あ、収穫祭ね。次いつですか？ 3 ヶ月後？次はまだ予定してないんですけど、はい、でも夏前にはやりたいですね。あ、はい、野菜王国豊橋ですからね、はい、ぜひあのダイエット中の僕に素敵な根菜類と野菜をお願いいたします。はい、あのまだまだお話を聞きたいところではありますが、そろそろお友達をご紹介いただかないと。ありました。友達のご紹介お願いします。ですね、はい、僕の友人で、フリーのウェディングプランナーをやってる、はい、女性がいまして、はい、河合ルミさんっていうんですけれども、河合ルミさん、はい、はい、じゃあお電話をしていただいて、はい、こうスピーカーにしてここに置いていただければ。わかりました。じゃあかけますね。はい、あ、どうも、河合さん、太田です。こんにちは。
河合さん、こんにちは。こんにちは。今、太田さんから、はい。この街ともご出演いただいてるんですが、はい、ウェディングプランナーをやって輝いておられる河合さんにぜひ来ていただきたいということなんです。河合さん、再来週大丈夫ですか？はい、大丈夫です。それでは、ね、はい、再来週です。じゃあ、年明け一発目、再来週来てくれるかな？いいと思う。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ、再来週よろしくお願いします。はい、お願いします。失礼いたします。失礼します。ありがとうございました。ありがとうございました。大田さん、ちなみに、はい、最終的には、はい、この外への取り組みがどういうふうになっていきたいなっていうふうにお考えですか？今は65歳以上の方を、まあ、ターゲットといいますか、こうサポートに注力してるんですけど、僕は0歳から100歳まで、うんの健康サポートしたいと思ってまして、うん、で、あと僕らのその事業の中心には自然がある、うん、で、例えばこれも言っちゃってもいいと思うんですけど、次の展開として、アウトドアフィットネス、要は外でヨガをやったりサーフィンをやったり、ハイキングしたり、それこそサップしたりっていう、うん、この東三河、まあ、奥三河、新城、まあ、この地域って自然豊かじゃないですか、うん、その自然を最大限に生かして、で医療っていうものがバックアップにあるフィットネス、うん、アウトドアフィットネスっていったところをこうやっていきたいっていうふうに思ってて、でその、まあ、アウトドアフィットネスの一環も、まあ、有機農業も入ってくる、はい、一つのコンテンツだと思ってまして、はい、でそういったもので思って、こう0歳から100歳までの方々の健康サポートしていきたいっていうふうに思ってます。はい、大賛成ですね。僕ね、衆議院議員だった時に、はい、農林水産委員会っていう、まあ、農業の話で、はいはい、徴兵制ってあるじゃないですか。はいはいはい、はい。で、その兵を脳に変えて、はい、徴農制っていうのどうですかって僕、真面目に質問したことがあるんですよ。はい、で、もうみんなありがたやって感じてるかと。僕を含めて。いろんな、ね、米は88回だよって、僕ら子供の頃うるさいばあちゃんとかいませんでした？いました。落としたら怒られてとか、はい、でそういうのをやっぱり感じるのって、やっぱりあ、作るの大変なんだなとか、あ、こんな人たちによって作られてんだなとか、だから美味しく感じるしありがたいなって思えるわけじゃないですか。でみんなリアリティのない中での議論ってすごく危険なので、1年か2年平気ならぬ農益っていうのを作っちゃどうですかと。ちゃんと農水大臣に聞いたんですよ、僕。はい、なかなか義務ってのは辛いと思いますけど、まあそういう感覚は私も共有しますって大臣に言ってましたけど、僕は超農性ありだと思うんですよ。耕作放棄地問題も解けるし、これから日本は食料自給率が下がっていって、世界の人口増えてますから、多分、飢餓のリスクってあるんですよ。そういう時に備えて畑をいつでも使えるようにしておくっていうのはとても大事で、じゃあ今すぐ僕そんなパワーないんで、すぐ超能性は実現しないので、だからね、北風と太陽じゃないけど、やりたいっていう人たちをこの外への取り組みみたいなので増やしていくと、すごいですよね。やっぱお国のためっていうと、なんで俺がってなんかちょっと違和感あるじゃないですか、お国のためって言われたの。でもあなたの毎日が素敵になりますよっていうのと、コインの裏表だから、そういうふうになると、なんかみんなが幸せに回るっていうか、外への取り組みって本当素晴らしいし、ぜひこれからも広がってほしいですし、ちょっと一回現場にね、本当にちょっと遊びに来てください、お邪魔させていただいて、はい、実はこの町いいともの何年ね代表がね、はい、出ていただいてるので、はいはい、その場で、まあね、今回、2年越しのあれで、ぜひ、現場をお邪魔させていただきたいと思いますが、はい、またですね、ちょっとこの、今のお話の畑、見てみたいわ、なんていう方がいらっしゃいましたらですね、僕でも、太田さん、インスタとかやってますか？やってます。僕、後で、インスタ、太田さんのフォローしますんで、また、僕でもいいですし、太田さんでもいいですし、ご連絡をいただければ、はい、見学をね、ぜひいただければと思います。よろしくお願いします。はい。
新年一発目から素晴らしいゲストにお招き、新年一発目もですね、素晴らしいゲストにお越しいただきました。今日は、外への太田慎也さんにお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。また来週。